前の列車続いて運転いたしております。この先の富士松豊脇間空速線により運転が見合わせとなりました。大変ご迷惑をお受けいたしますが、この電車前の列車続いております。JF到着までもうしばらくお待ちください。